これからパナソニックの新製品スマートフォンと連携する活動量計をご紹介します。パナソニックの辰巳さんに製品の特徴をご紹介いただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、ちっちゃいですね。かわいい。はい、こちらがあの活動量計というものです。つけておくだけで歩かなくても活動量だとか歩数だとか消費量、そういったものすべて測ってくれるというふうなものになっています。歩かなくてもですか？はい、あのこのような小さな動きもすべてこちらの方のセンサーで測りまして、あのこちらの方に入力していきます。そうなんですね、はい、歩かないでも小さな動きまで、はい、であとはスマートフォンでこちらにタッチするだけで、スマートフォンで大きく歩数だとか活動量、エクササイズ、そういったあのデータを見ることができます。本体はこんなにコンパクトなのにスマートフォンでいろんな詰まった情報を見ることができるっていうことですね。はい、本体は、はい、すごく軽いですね。全然つけてても気にも負担にもならないですね、はい、もう本当にこちらの方はつけていただくだけです。スマートフォンと連携することで、例えば活動量と体重の変化とか、そういったことが合わせて見ることができるようになります。それでは活動量計のスマートフォン連携をご紹介してみたいと思います。お願いします。はい、またダイエットメモ、こちらを押していきます。またタッチをします。で今度は活動量計を選んでみます。で活動量計にタッチ。本体の方はこちらの方も通信というボタン、こちらを長押しします、はい、そうしますとこのように通信マークが出てまいります。するとこちらのデータがこのような形で入ってきます。活動消費カロリー307、総消費カロリー、歩数、エクササイズ、歩行距離、歩行時間で、脂肪燃焼量、こういったデータがこの小さな本体に詰まっています。こんなにちっちゃいのにすごく多いデータが入ってるんですね、はい、なかなか活動量だけだとどういうふうに見るのか難しいかと思いますけれども、例えばこちらのグラフで体重と活動量合わせて見ることができます。体重が減ってきたら、まあ、活動量が多いと体重が減ってくるだとか、運動をしててもなかなか減らないときは脂肪率を見るだとか、というふうにいろんな体組成系と活動量系のデータを項目を変えてグラフで一目で見ることができます。体重っていうのは体組成バランス系で取ったデータですか？はい、こちらの方に例えばこちらを選んでいただきますと、見たいデータがすべて一目でグラフでできるという形になります。この細かい項目すべてですか？はい、歩数と活動量だとか、例えば歩数は同じでも活動量が全然違う、ゆっくり歩きますと活動量は少ないですし、早歩きすると活動量が大きい。そうか、同じ一歩でも全然使うエネルギーは違うんですね、はい、それで今日はきちっと歩けたかとかいうふうなところを確かめていただくのもいいかと思います。その他にはどんなことができるんですか？はい、活動量計の面白いのはこのようなグラフですね。体組成計と活動量計の相関が見られるグラフになっておりますが、1日の活動量、こちらの方を選びます。そうしますと1時間ごとの活動量、こういったものが分かるようになっています。こちらでいつこの時間にどれだけ動いたかというのが一目で分かるようなグラフになっています。レシピ検索を見てみましょう。こちらはおうちご飯のレシピの中から食材やカロリー検索、食材、ジャンル、カロリーを選んで検索するようなレシピになっております。ダイエットに必要な低カロリーのメニューがこちらですぐに選ぶことができます。では本体の特徴を教えてください。はい、本体がすごく小さいということと、つけた時に上から見るだけで表示がわかるということです。腰につけるんですけれども、このような形で上から見て活動量と歩数が交互に変わるのが分かりますでしょうか？はい、ボタンなんか押さなくても交互に切り替わっててくれるんですね、
普段他のタイプはどちらかというと見るときに外す、そして見るっていうふうな手間があったんですが、こちらの方はもうつけたままで見たい活動量と歩数がいつでも一目で分かるっていう形になります。ジョギング中だったりとかにいいですね、はい、ちらっと見るだけで。しかもジョギング中でしたら汗ですとか、まあ、突然の雨ということで防水対策も大変なんですけれども、こちらは防水仕様になっております。あ、じゃあ突然の雨にも心配することなく、はい、ジョギングを楽しめるということですね。はい、安心して使っていただくような商品になっております。なんか普通はこっちに画面があって、こういうふうに数字がこっち向きから見えるようについてると思うんですけど、はい、でこちらの方はもう上からですので取り外す必要がないということと、やはり女性の方で数字が見えてるっていうのがちょっとあまり良くないとおっしゃる方も多いので、これでしたら、はい、何をつけてるか全然わからないっていうのも一つの特徴になっております。確かにこうつけてたらこっちにいる人に公開しながら走ってる感じですもんね、はい、こっちだったら自分だけに見ながら、はい、自分が上から見るだけという形になります。あ、便利ですね、はい、さらにこの商品はポイント計測機能というのがあります。例えばヨガですとかジョギング、通勤の時間を区切って測りたいという時にはこのポイント計測機能というボタンを長押しします。そうしますと記憶というのが出てきますので、もう一度押してスタートです。で点滅しますので、ここから測りたい時間だけを区切って測るということができます。なるほどですね。1日の中でも例えばヨガだったりジョギングをしたりする時間だけ測っておくと、そのヨガでどれぐらい活動したか、はい、そういうことが分かるわけですね。はい、で毎日の、まあ、ヨガですとか1週間に1回のジョギング、うんうん、それを比べていただくと、今日はすごく活動量が多いとか今日はあんまりだったなっていうのもこの数字で分かるような形になります。はあ、それは便利ですね、はい、この活動量計のいいところはこんなにちっちゃくて軽いから毎日気軽につけておけるところ、そして普通のだったらこっちから見えちゃうところをこうつけながら自分で何も押さずともカロリーと歩数両方が見れるところ、あとは毎日これのデータによってアドバイスがもらえるところも私は気に入りました。なんだか毎日アドバイスをもらえると、健康って毎日のことなのでどんどんやる気が湧いてきて、ちょっとでも続けてみようっていう気になるなと思いました。